止まれハマータイム。見て皆さん今寝座の中なんだけど。どうもワタクニーでございます。皆さんお元気でいらっしゃいましたでしょうか。いやーね、前回はね海の中心ね、手に入れさせていただきました。てことはですね、昨日の動画でもお話ししましたが、今日はあそこに行きたいと思っております。どうにかして、まあそれの準備になるかもしれませんが、まあとにかく頑張っていきたいと思います。それではおお、本日もやってまいります。ショータイラジオ行きたいと思います。お願いいたします。こちら兄弟ネームケンジさんと私のやりとりでございますがこのマグリあなたもカズジマ提供しなさい。 100% いらんや。うちのワールドに作ったとことてって感じしない。兄弟ネーム月でふみくさ、ふみくさ月でさんですね。いや中学で26秒ってかなり早いですよね。水泳の話ですね。どうでしょうか、もっと早いのいましたけどね。どうなんだろう、もしかしたら私の記憶がおかしい可能性すらありますけれども。兄弟ネームお好みバーガーさん、糖分 1% マググラ満足度 100% ありがとうございます。奥ママさんからほなパンんパンリーマルさんですね。ほなオムライスありがとうございます。あ、小次郎さんいいですね、ほなオムライス。なんかピラフっぽくなってないですか。あ、お誕生日おめっとさんゴーちゃんです。ペンとシワシワやん、マグクラ2019 そしてこちらもほなオムライス。なんてワールドだ。それな 93% もっといいの知ってる人いるの、すごいな。もっといいのもうそれこそチートレベルじゃない。あそこのワールドすでにチートですからね。ちなみに、カズワールドのお話でございます。はい、戻ってまいりました。あー夜だむっちゃ見てるむっちゃ見てる。あ、パンに寄ってきてんのかな。よし行こう。おう、おやっす。ん、お久しぶりだ、久しぶりのウサギ。クモいつも退治してくれてありがとうございますね。裏でやらせていただいたのはここですね。まずここやらせていただきました。で交互に植えてるんですけど、やっぱり成長早いですね。であとね、植林場にまた多くを植えさせていただきました。あ、大きいのになってるね。そんなもんですね、今回やらせていただいたのは。ってことでございまして、とにかくエメラルドを増やして地図をゲットしに行きたいと思います。それでは村へ行くぞ、ゴー。やってまいりました、おしゃれな村シャレ村ね。それでは攻撃を始めていきたいと思います。普通、うわすげえ人数、普通に農民さんは元からたくさんいらっしゃったんで、あ、いたいたいた、19個か。お安い御用の農民さんをまずは探しましょうよ。でエメラルド大量にゲットだ。農民20、さっき19がいたな。あ、18がいる。もう君でいい、もうこれじゃ探せる気がせん。変えてけろ変えてけろ。これでまた村人との親密度がねアップするわけですよ。待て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 、おー優秀ではございやすね。うわ見て、もう40個も集まったぜ、ありがとうございます。あ、喜ばれましたね、ありがとうありがとうありがとう。それでは製図家を探します。優秀、あ、製図家発見ですね。はぁ、紙だ。あー、ごめん、やばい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 怒ってないのね、怒ってないのね、怒ってるけど怒ってないのね。はい、じゃあ取りに帰ります。サトウキビ、うわー集まってね、昆布は集まってるけど、そういえばここ見てなかったですね。あー、まあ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 、これ動いてんのかこれ、しばらく見てなかったような気がしない。間違えてどっかに入れてる可能性があるぞ。準備 OK だ。先ほどの優秀な農民はいないか。優秀農民君か。あ、君だね、分けたまえ。なんだかやっぱりゴーレムの歩き方が可愛いのは気のせいではないようだな。製図家よ、姿を現すがよい。製図家は製図家でも割と安い紙で33製図家ね。あ、28製図家、もう君でいい、いい気がする。1個ずつするわ、大事にする紙を。これで喜んでいただいて、おしよしよし。お前なんでしょうねんから、お前なんでしょうねんから、お前怖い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 。はい、じゃあ次は、お、持ってきてよかったね。これでこうして、あれ、喜んだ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 、なんかねせかせかしてるね。空っぽの地図じゃないね、空っぽの地図なんていないんだよ。空っぽの地図、じゃあ1個もらいの。新しい取引をすると大体喜ぶっていうのはね、やっぱり Java と変わってないね。おい、見っけだ見っけだ見っけだ、森林じゃなくて、あ、海洋海洋。いやはいやは、こあれ持ってるか、あれど、ちょっとお前か、もう君か。あっ殺される殺される、絶対殺される、やばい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 。いや、そういうつもりじゃないんだ、やめろ、落ち着け落ち着け、お前ら、そういうつもりじゃない、本当に。絶対怒ってんだろ、これ。100% 怒ってんじゃん、これ。お前何しょねんから、お前何しょねんから。ゴー
マジ怖いんだけど。はい、海の地図いただいたぜ。私はここだぞ。取引したから落ち着いたのかな。はあ、怖かった。マジで怖かった。マジで怖かった。よし、本とか置いとこうか。持って帰りたいんだけど、今持って帰ってもしょうがないから、これはまたおいおい持って帰るってことです。さあ皆さん、いよいよ本番がスタートいたします。はっ、おお、ここのポジションを覚えておけ。よし、それでは行ってきまーす。必ず見つけまーす。攻略するわけじゃないので、皆さん今回はあくまでね、海底神殿を発見するという、発見した海底神殿を攻略するにはやはりね、まだまだ準備不足なので、今後そこのね、海底神殿をね、どうしていくかっていうところもね、そこをこう改築して住むのかとか、砂漠バイオームみたいにこうやるとか、まあ、どちらにしてもネザーゲートではつなげたいなと思ってるんですよ。ってことはネザーゲートでつなげたいってことはいるじゃんね。オッケー、いや、それだけ準備してくるね。見て皆さん、今ネザーの中なんだけど、オーバーワールドの地図の自分の位置がね、赤くなってんの。でも方角は動くんだよね。これってすごくない？ネザーの地図とつながってるっていうことでいいのかな。めっちゃ気になるんだけどこれ。まあおそらくね、海のど真ん中とか、そういうところにできてると思うので、まあいかにしてね、ブロックを積んでいくか。まあそこが問題になってくるんですよ。で、海底神殿のど真ん中に現れるようにするのか、ちょっと離れたところに現れるようにするのか。拠点帰ってきちゃったんだけど、これは予想外のただいま来ちゃったよ。じゃあちゃんとお休みさせていただこう。じゃあクロと、クロちゃんよろしくどうぞ。おやっせ。ん、なんかもらったよ。羽、今度は鳥か。よし、じゃあね、こっちとか行ったことなくね。だって、あー、よく帰ってきたね。うまく見つかるといいのですが。で、やっぱり気になるのが、さっき見せたけど地図だな。ネザーの中と連動してりゃもう最高なんですけど、 BE 神ってレベルで最高なんですけど。いやー、ちょっと待って、うお、すげえ警告、すげえ警告ってのもおかしいけど、今俺見ちゃったか、エンダーマンもしかして。ほっ、いてー。今海底神殿を探す冒険をしてるんですけれども、その道中になんか新しいバイオーム見つかってくんねえかなという期待も実はあるんですね。初めて来てるよこれ、こんな距離。しかもデカめのなんか渓谷っぽいな、そこも。うわ、なんか壁になってんじゃでしょ。これすごい規模感なんじゃない？でっけえ、これ何？よー、廃校や。これものすごくでかくないですか？こんな規模感のやつあった？すーごいことになってる。そういえば師匠のね、カズクラワールドでもこんなところを見たような記憶があるが、覚えておきます。またね、日を改めて来たいと思います。地面にというか地球に大きなひびが入りました。急の、なんだったら暮らしを営んでみたいですね。おお、ひまわり畑バイオーム。ありゃー、ここもちょっと、お写真おばパシャリと。いいよ、今回の旅の方が断然有意義じゃないか、ネザーを経由するより。まあ今日はこうやってね、外を歩く旅楽しもうではありませんか。だいたいね、まだ森の洋館とかも残ってるし、エンドとかもまだ行ってないんでね。エンド探しとかも結構大変でしょうしね。なんかジャングルとか出てこないかな。ジャングル出てきたらもう今日それで終わるのにな。ジャングルを発見しましたとかつってね、それで終わるんですけどね今日。でちょっとね、こんなにね長距離になると思わなかったんで、お、海が出て、海が見えてきた。よいしょ、海が見えてくればもうそこはオッケーなんじゃない。よいしょ、どうもどうも皆様。うわ、ライバルいっぱい。おーっと、地図が。皆さん、もうこれは見つけたも同然でございます。この先に確実に海底神殿がございます。何パセントかもあれば攻略してまいりましょう。あー、地図見てください。海の中にちょっと色付きの部分があるのは何なんでしょうね、この白いところ。あー、発見しました皆さん。いろいろと、まあ、謎が、あ、砂漠ですかそこは。謎があるんですよ。ガーディアンはどれぐらい強いのかとか。2019初めて来るんで、真ん中に作っちゃう。おー、こうやって海底神殿ってさ、偶数計算になっていて難しいんですよね。採掘速度低下つかないんだけど。よいしょ、あ、着いた。遅いよ、着くのに時間がかかるってことか。小さめのネザーゲートにしちゃいますってこうするじゃないですか。で、1,2,3 ってやって、ほっ、ほんとはね、横幅も3で作るのがいいんですよ。ほっほっ、はい、オッケー、つながったー。ガーディアンに攻撃されることがないですね。あ、やばい、狙われてる狙われてる。いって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 、強えわ、強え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 。ではネザーゲート、この中入りたいと思います。いくよ。
どの辺出てくる？ん？ちょっと待ってくれ。あれ？ここ砂漠じゃないか？まずいぞそれは。あ、砂漠だ。ありゃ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 、そんなに離れてないってことかい？いや、そんなことないはずだよ。あ、写真撮り忘れてる。明るくしてからもう一回海底神殿行ってちゃんと写真撮って、ネザーの中にねちゃんと作りましょう。うわー、ベッドを潰せないんですけども。ベッド潰せなくて困ってるんですけれども、結構遠くないですか？こっからね歩いて、海底神殿の方まで行ったら、今日はもうそこで終わろうかな。しっかり写真撮って、で、今度はねネザーの中に、作っていかないといけないということになります。なのでまた黒曜石をねたくさん準備しないといけないかったりとかするんで、ネザーゲートでつなげてしまえばあとはもう攻略のための準備をするだけですから。ベッド置きっぱになってんのだけが心残りだ。絶対忘れるよ私。うわあ、ようやく見えたね、あの上に乗ってネザーゲート立ってる。ちょっとさ、これ離れすぎてないですか？こんなに離れてて繋がるもんなんだ。 BB は仕様がちょっと違うのかもしれないですね。新しくネザーゲートをネザー側で作らないっていうことなのかもしれない。はい、よいしょー、通ったつーと。はい、じゃあここでお写真を撮るんですけども、海底神殿かどうか分かんなきゃ意味ないもんな。あ、これで分かるか。あお、かかっちゃったよー。はい、本日はこの辺りで終了でございます。本日誕生日の兄弟のみんな、誠おめでとう。そしてみんな